はい、モンサイトマネジメント事業部の橋本です。今ですね、もう3月の半ばになりましてですね、まあちょうどというか、私の方は今バタバタかなりしてましてですね、今日もちょっとサービスケースとかなり件数いただいてまして、対応さばいたりとかをしているような状況ではあります。なかなかですね、この時期、ご待機のそういったいろんなトラブルのことであったりとか、入居されてからの問い合わせですね、その後、最終的にはサービスケースにつながるようなお話であったりとか、そういった案件が急遽短期的にこの時期ちょっと増えたりとか、その対応したりとかしてですね、ちょっとバタバタしてるっていうのはあります。ですので、通常、ルーチの業務が、普通にこうリクエスト連絡、既存のお客様からいただいてるんですけれども、その既存の、対応と合わせてですね、今新規の管理、新規の個室は入居者さんの方の、リクエストの方を対応しているというふうな状況でしてですね、その量がやっぱりかなりこの繁忙期になってくるというか増えてきますので、その対応にちょっと今追われているような状況ではあるんですね。でただ、この時期ですね、繁忙期の危機というのも当然あるんですけれども、実は他のそのルーチンの部分というのは、普通ルーチンの部分で行われることが多くてですね、特に最近ちょっとなかなか私どもの方でもこのタイミングでって思うようなことがあるのが、よく分譲マンションさんのですね、区分マンションさんとかのですね、管理組合さんの方が実際こう対応されている案件ですね、具体的なことを言いますと、大規模修繕とかですね、そうした工事をするにあたって共用、専用区の方の協力をいただくような感じの案件であったりとか、あとはそういった全体的な作業としてですね、雑排水管洗浄であったりとか、あと消防点検とかですね、こうした専用部の中に入らないといけない案件というのが、こういった繁忙期は関係なしにですね、実はこういった点検であったりとか工事とかっていうのが、管理組合さんの方の、都合とかですね、ビルメンさんの都合とかでちょっと実際することがあります。そうなりますとですね、結局、工事の時もそうですし、そういった、点検的なものとか作業的なものもそうなんですけど、専用部のかかる案件となってきますとですね、私どもの専用部の管理会社の方がですね、やっぱお客さんのポイントを取らせていただいたりとか、特に土地の物件なんかはそうなんですけど、ファミリーの物件でしたら、入居者さんの方がですね、そのまま立ち会っていただけるというケースがある、所有者さん兼も入居者さんみたいになりますので、そのまま立ち会っていただくということになるんですけれども、土地の物件とかで、賃貸の物件等でしたら、賃貸の管理会社の方がですね、相談あたりの入居者さんの方のこう調整であったりとか連絡であったりとか、そういったお話もさせていただくことが多いです。でやっぱりちょっと男子の方なんで、私もそうなんですけど、やっぱサラリーマンの方とかでしたら、普段日中とかですね、なかなかそういった一日工事立ち会っていただけるとか、そういったことが難しかったりとかですね、逆にこういう飲食の方でしたら土日とかがこう立ち会っていただくのは難しかったりとかしてですね、なかなかそういった専用部に関わる対応っていうのがうまく調整できないこととかっていうのは結構ございます。でよく管理組合さんからもちょっとお話いただくんですけれども、排水管洗浄の方がなかなかこの部屋できてないですよとか、消防点検の方の点検ができないんですよという話をいただくことがあります。でちょっと具体的にその排水管洗浄って何やってるかって、なかなか皆さん雑排水管洗浄って分かりづらいかもしれないんですけれども、要はですね、洗浄部 のキッチン周りとですね、洗濯物かな、洗濯機の、排水で、あと洗面所の排水、お風呂場の排水のところのですね、排水口が高圧洗浄でこう、清掃するような作業でしてですね、トイレはちょっと実際やらないんですけれども、そういった専用部 の配管の方のところですることによってですね、排水詰まりとかそういったこととかをこう予防するというような形になりますので、私たちも賃貸管理会社にとってもですね、これをやっていただくことによって、排水詰まりとかっていうことが予防できますので、是が非でもちょっとやっていただきたいので、そういったお話をさせていただくこととかもあります。で、あと、ちょっと余談ですけども、都内とか の古いマンションでしたら、銅管とか、配管が銅管だったりしますんで、鉄サビとかが広い場合とかっていうのは、やっぱこういった高圧洗浄とかをやっていただかないと、すぐ排水詰まりとかになることが多いので、こういった排水管洗浄というのは、
私ども管理会社にとってはですね、実態の管理会社にとってはやっていただくに越したことはないんですけれども、本当にちょっと準決勝の、特に生活こういったスタイルっていうか、お仕事のスタイルとかもバラバラになってきてますので、その辺のところでなかなかこうアポイントが取りづらいとか、そういったこととかっていうのが出てきてます。あとはよく大規模修繕とかもこう期間の決められたですね、何時か何時まで工事をしたいというところでも、なかなかお客様とこうアポイントをその調整自体もそうですし、アポイントが取れなかったりとかということでですね、そういった部分でちょっと私ども賃貸管理の人間としてですね、分譲の管理会社さんからも言われたりとか、管理会社さんから言われたりとか、オーナーさんからもお話をいただいたりとか、そして入居者さんのお話をいただくんですけど、なかなか入居者さんの協力をしていただけなかったりとか、どうせちょっと自分が所有しているわけではないので、借りている立場からしたらそういうふうなところの、電源までこう協力するのはみたいな感じの考え方をされる方が、やっぱり何人かの方がおられたりとかしますので、その協力がちょっと得られなかったりとかして、結構ですね、実はこのルーチンのこういったサービスリクエスト以外のこの分譲マンションのこういった専用部の協力関係の対応というのが、私どもの投資用の物件でかなり、都内で区分マンションの一室のマンションを管理していることが多いので、その対応というのが実はですね、かなりちょっとボリュームがあってですね、それでこの繁忙期と混ざってですね、ちょっとなかなかこう落ち着かないというか、バラバラしているというのがちょっと今現状ではあります。そういった繁忙期もですね、実際ちょっと、賃貸の方の募集の方はもうあと多分、1週間2週間ぐらいのところ、21日の連祭日かもしくはその、23、4ぐらいですかね、その辺の週末ぐらいが多分募集関係は最後で、入居自体ももう大体20日ぐらいからもう入居さ、一旦お部屋の方のご契約はされるんですけれども、最終的にお部屋が入居されるのは大体20日以降ぐらいからの方が多いので、そのあたりは私どものサービス、募集系の件はそのあたりで落ち着くんですけれども、私どもの方の、オンサイトマネジメント業務のお客様対応としては多分そのあたりから4月の5日、10日ぐらいまでが一番のこうご連絡のメインになるかと思います。でそのあたりはまたその後の部分でですね、騒音の話だったりとかゴミの話だったりとかこういろいろと出てきたりとかするとは思うんですけども、まだまだちょっと私は落ち着かない日々がちょっと続いておりまして、それと合わせてこういった分譲マンションの対応がしておりましてですね、慌ただしくちょっと過ごしておりますけれども、まだまだちょっとですね、頑張ってやらないといけないので、ちょっと引き続きちょっとこの繁忙期が終わる早く終わるようにですね、トラブルのないようにきっちりとやり終えて頑張りたいと思いますので、また引き続きよろしくお願いいたします。